今日は4月19日ですね。もう桜のシーズンは1週間前、2週間前で終わりましたが、今はこの九段桂はツツジ、サツキが満開です。このように、まあ、三分咲きですね。このね、提灯がぶら下がって非常にサツキ、ツツジのシーズンになってまいりました。桜はこの桜並木の新緑の桜の下に筋がいっぱい咲いてますね。これはなかなか見えないですね。この正面が靴は感じないですね。そしてこのように筋が満開です。これは本当に見事だな。空の漫画なっていうかね、段桂の桜の段桂じゃなくて桜の角筋です。筒の段桂という色ですね。